蛇腹折りの飛び出す仕組みを使って桜のポップアップカードを作りましょう。ダウンロードした型紙を桜色の画用紙などに印刷します。折り線のところをボールペンなどで強くなぞったら、桜の花びらのところが見えるように蛇腹折りにします。空いているところをホッチキスで留めてから大まかに切り分けます。これを重ねたまま切ります。何枚も重なっているので、よく切れるハサミの奥の方を使って花びらの形に丁寧に切り取ります。花びらが切れ込んでいるところは外から中に向かって切りましょう。切り離せないときは無理に引っ張らず、ハサミの先を使って切り取ります。ホッチキスで留めているところは最後に切り取ってください。これを開くと5つの花がつながった形ができました。3つとも切り取ったら裏返して、そのうちの2つは一番端の花を1輪ずつ切り取ります。おしべは黄色い紙を型抜きパンチで抜いて作りました。これを花びらの中心に貼って乾かしておきます。その間に切り取った花を図のように折り、線のところを切って花びらを作っておきます。台紙は八つ切りの水色の画用紙を半分に折って使いました。桜の幹は B5 サイズの茶色の画用紙を縦半分に切り、桜の花を置いてみて長さを決めたら、真ん中で折って端を1センチくらい折り返しておきます。そこに糊をつけ、台紙の中心から1センチくらい離して貼り付けると、開いた時に山形に飛び出します。ここに花を置いて位置を決めてから貼っていきます。真ん中の桜はまっすぐ、上下は少し丸くなるように貼りましょう。一番端の花びらの裏に糊をつけ、先ほど決めた位置に貼ります。手を離すと放射状になります。次に花を蛇腹に折りたたんで貼ります。3つ一度に貼ることもできますが、1つずつ貼る方が簡単です。上の2つは折り返しておいて、端に糊をつけたところを挟んでしっかり押さえて貼り付けます。これで少しカーブを描くように飛び出してきます。真ん中と一番上も同じように貼り付けると、飛び出す桜の木ができました。周りには残りの花で作っておいた花びらも貼りましょう。下の方にも蛇腹の仕組みを使って草むらを作りました。ここにパンチなどで抜いた花を貼れば、お花畑の真ん中に咲く桜のポップアップカードの出来上がりです。この仕組みはそのまま閉じるとぐじゃぐじゃになりやすいです。台紙の折り目のところを持ち、蛇腹折りを整えながら丁寧に閉じましょう。木の幹や背景はパスなどで描くとぐっと簡単にできます。花の数を減らすと開いたり閉じたりもしやすくなるので、お好みの方法で作ってみてください。